スターリングエンジンを搭載した潜水艦の建造はそろそろ終わりになるようだな。日本の最新鋭潜水艦白鯨の進水式は無事に迎えることができたし、順調に日本も備えが進んでいるね。ここでオーストラリアが原潜導入計画を発表したんだけど、それに刺激を受けたのか、いよいよ日本も原潜を導入するのかという噂が流れ始めているようだね。今回は、海自潜水艦の22隻体制について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。太平潜水艦もいよいよ就役する予定だし、日本は通常動力型潜水艦でトップの性能を誇り、戦略的にも潜水艦では世界屈指と定評があるよね。日本が世界に誇れる潜水艦だね。太平の潜航深度はもちろん非公開なんだが、各国をはるかにしのぐ深さまで潜航可能ということは事実だぜ。2021年10月14日午後、海上自衛隊としては太平型潜水艦の2番艦である艦艇の進水式と命名式を同時に行う予定になっているよ。式典の場所は現在建造を担当している川崎重工業者神戸工場と予定されていたね。太平型1番艦でネームシップである太平は、この神戸造船所で2020年10月に進水式と命名式が終わったんだ。現在は最終偽装中で、2022年3月には引き渡しされると考えられていたね。太平は引き渡し後、海事による海上行使等の上、実戦配備されることになるんだけど、2013年平成25年の防衛計画大綱に稼働潜水艦22隻の運用体制の構築と謳われていたんだけど、この組織目標をまず達成することになるわけなんだ。この防衛計画大綱だけど、世界で6番目に広い領海を持つ日本において、防衛に必要な潜水艦の数を計画として定めていたものなんだ。今は22隻体制となっているんだけど、それ以前には16隻体制を構築することによって広い領海をカバーする戦略が決定されていた状態だったんだよね。それにしても、世界で6番目という日本の領海は広いんだね。日常的には全くと言って良いほどそんな感じしないけど。平成25年の防衛計画大綱で潜水艦16隻体制から22隻体制へと6隻増加を打ち出した背景を説明すると、やはり中国のことがあるからだよ。近年海洋進出が著しい中国海軍への備えを強めざるを得ないという政治判断が下ったってわけ。しかも、この判断はますます強化されている傾向にあることは言うまでもないな。もちろん、これは中国が艦艇を南シナ海や台湾海峡、尖閣諸島を含む南西諸島方面へ出没させていることがあるぜ。その数が年々増えていることは言うまでもないな。中国は今まで以上のスピードで新造艦をこういった海域日本の領海も含むに投入してきているから、この現状を考えれば当然の対応と判断せざるを得ないと思われるね。さて、海上自衛隊はヘリコプター搭載型護衛艦である出雲や加賀を航空母艦に変えるために改修工事を予定しているよ。その後に F-35 ライトニング 2B 型戦闘機を艦載機として軽空母のように運用する対策も同時進行中なんだけど、前述したように2022年3月、最新型太平が海事に引き渡されることによって潜水艦22隻体制が確立することになるんだ。内訳は太平型1隻、総有型12隻、親潮型9隻なんだって。この中で親潮型は1998年平成10年から就役していて、かなり息の長い艦と言えるんじゃないかな。約70名の乗組員を要する通常動力型潜水艦で、サイズは基準排水量2750トン、水中排水量3500トン、全長 82.0 メートル、全幅 8.9 メートル、深さ 10.3 メートル、喫水 7.4 メートルとなっているよ。この艦の機関は、ディーゼルエンジンと鉛製蓄電池、発電機とモーターを備えているディーゼルエレクトリック方式だね。親潮型は計11隻が建造されたんだけど、そのうちの1番艦と2番艦は練習艦に変更されているので、実戦に配備されるのは9隻ということになるんだ。総有型は2009年平成21年から就役していて、乗組員は約65名。サイズは基準排水量が2900トンから2950トン、水中排水量4200トン、全長 84.0 メートル、全幅 9.1 メートル、深さ 10.3 メートル、喫水 8.5 メートルだから、親潮型より少し大きいことになるよね。総有型は1番艦から10番艦までは非待機依存推進型のディーゼルエレクトリック方式を採用していて、これはディーゼルエンジンと鉛製蓄電池、発電機とモーターにスターリング機関を備えた機関で、その当時は最新機関と注目されていたよ。しかし、総有型11番艦欧遊からは、スターリング機関の搭載を中止したな。代わりにディーゼルエンジンとリチウムイオン製蓄電池、発電機とモーターを備えた構成となり、非待機依存推進型ではなくなっているぜ。ス
ターリング機関の搭載を止めたことで OUE 後の性能は、カタログデータ上だけど、水中の時空間力からは8000馬力から5600馬力へ、水中最高速度は20ノットから18ノットに低くなった形ではあるんだけど、使用する上での水中性能の持続力は逆に増大したと言われているんだ。というのは、出力の割には重量があるスターリング機関を外したことで、水中運用自由度が増加したことと、限られた潜水艦内にスペースが確保できたというメリットが出てきたからとされているぜ。OUEは初めてリチウムイオン蓄電池を実用として採用した潜水艦になっていて、リチウムイオン性蓄電池の特徴としては、従来の鉛製蓄電池よりも大電流大容量ということだよ。しかし、物事には表と裏があるように、デメリットも確かに存在するんだ。それが小型家電製品などで事故が多発していたように、リチウムイオン電池は発火しやすいという点だね。リチウムイオン電池を使っているスマホから発火したというニュースもあったよね。この危険性を防いだのが、日本の GS 湯浅社のテクノロジーや艦隊そのものへ対策を施すことで実現したんだ。ただし経費の面では今までのものより高額になっていて、建造費は総流型10番艦小流が約517億円だったんだが、11番艦大流は約643億円となり、約 24% ほど高くなってしまったぜ。建造コストの点から見ると、最新鋭大芸型1番艦でネームシップ大芸は約800億円と判断することができ、新型のシュノーケル発電やソナーなど新しいシステムが採用されている分、経費は比例して増えているってわけだ。2021年9月以降、オーストラリアがアメリカあるいはイギリスの技術サポートを受けて、攻撃型原子力潜水艦を購入する方針転換したことが大きな話題になったけど、実はそれらの艦とは日本の潜水艦はそもそもの基本が全く違うんだよね。アメリカ海軍の最新攻撃型原潜は乗組員が130名以上のバージニア級で水中排水量7800トン、全長 114.8 メートル、全幅 10.4 ム、喫水が 9.3 メートルという大型潜水艦なんだ。なんといってもこのバージニア級は原潜だから、水中の最大速力も30ノットを軽く超えると見られているよ。オーストラリアはこのスピードとそれによって拡大する行動範囲の広さ、トマホーク対地巡航ミサイルによる長距離対地攻撃能力が欲しかったものと推測できるね。今まで原子力の軍事利用をオーストラリアは日本同様に施行してはいなかったんだけど、このオーストラリアの路線変更が刺激となったのか、一部から原潜の保有を検討すべるべきではないかという主張が湧き出してきた空気もあるんだよね。しかし、まずは冷静に潜水艦の用途を再検討することから議論を始めるべきではないかと思うぜ。良いことずくめのようなバージニア級潜水艦だけど、建造にかかる経費は1隻約3000億円とも噂されていて、最新鋭の大芸型が約800億円だから、比較しても約4倍にもなろうとする巨額な金額なんだよね。維持管理などの経費をしっかりと考えた場合、沿海への進出を主目的とはしていない現在の日本に、本当にこういった潜水艦は必要なのかなって思うよ。原潜の耐用年数が尽きて退役となった場合、処理はどうするのかという問題も解決しなければならないからな。原子力の恐ろしさを東日本大震災を経験した日本人だからこそ、こういう部分も絶対に忘れてはならないよね。こうしたファクターを洗い出した上で、果たして日本は本当に原子力潜水艦を持つべきなのか、その是非について深い議論が必要なんじゃないかな。それじゃあ今回はこの辺で。次のコーナーに行くよ。ここからは僕の雑学の時間だよ。待ってました。今日の雑学は、ってなんか二人とも元気なくない？いや、ここ最近ありえないほど気温が高すぎて早くも夏バテだよ。確かに、しかもこの部屋エアコン18度だから外との差がありすぎて体がきついもんな。それじゃ今日の雑学は、夏バテについて話そうかな。みんなは夏バテって言葉どこから来たかわかるかな？イメージだけど、ニュースキャスターとかテレビが作ったワードとか？それか専門家が作ったのかな？お、いい線いってるね。でも違うんだね。なら何なの？それじゃ解説していくよ。夏バテの言語には諸説があるんだが、有力なのは、競走馬が走り疲れて足がもつれることを意味する競馬用語で、バタバタになるが縮まって、バテルになったという説が一つ目の説で、もう一つ有力な説があるんだけど、疲れ果てるのはテルが転じてバテルになり、スポーツ選手たちが俗語として使ったのが広まったそうだよ。そうだったんだね。そっちじゃなくてなんか対策かなんかないの？あ、そっちが良かったかな？夏バテになってしまったそこのあなた、今から対処法を伝授するよ。冷房で夏バテになっているあなたは、温度を26か28度に設定して、なるべく体を冷やさないように生活をしようね。
夏場は暑いからシャワーになりがちなんだけど、しっかり湯船に浸かってしっかり体を休めることも夏バテ対策の一つだよ。要は体を冷やさず、よく休めってことだな。まあ簡単に言うとそういうことだね。それじゃ今日の動画は終わりだよ。チャンネル登録してね。